はい、こんにちは。今回はアカウントの変更のお知らせをしていきたいと思います。はい、こちらが、新しいアカウントですね。タイが 58XX ですね。XX は読んでも読まなくてもどっちでも結構です。はい。で、このアカウントでは自己紹介の動画を撮ってなかったので、この新しいアカウントの方に自己紹介の動画をアップしときました。よかったらぜひ見てください。あとチャンネル登録もお願いします。こんな感じですね。短いんですがお願いします。これで終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。